病院には行ってないですけど、おざっす。あ、多分大丈夫。今3巻いるからここなんです。
奥さん入ってます。いいですか。はい、じゃあフルフルで。お願いします。はい、乾杯。今日はどうも。ありがとうございます。ミリさんのおかげで。宣伝してる。じゃあよろしくお願いします。ということでミリさんは抽選から。入ってます。お玉が。はい。あちあち。うちのビルカレーこれが数倍は辛いから。あ、ついね。何。お肉。余ってもしょうがないからちょっといっぱい。すごいいっぱい。これ今日全部みんな食べきってやります。すごいいっぱい。好きだね。はい、ありがとうございます。うまそう。熱々。私に2番切る。ありがとう。
うございます。俺さん辛かった。やったー、嬉しい。いやもうね聞こえなくなってきたよ。おいしい。あとね1人前ぐらいしかない。マジで。マジで。はいはい。もう聞こえないよ。マジか。あ、本当だ。すげえ。さあ、今回のキャンプ飯に成功。晴れ渡る日も雨の日も浮かぶあの笑顔思い出遠く焦っても寂しくて恋しくて君への思い出だそうそう会いたくて会いたくて君への思い出だそうそうありがとうございます。イエイもう弾けないよ。もう弾けないよ。